んにちは、トニーです。今日は私のお家に置いてある香り系のアイテムをご紹介します。ぜひご覧ください。ではどうぞ。はい、では早速、じゃーん、こちらです。これが私のお家にある香り系を全部集めました。香水とディフューザーとキャンドルとお香が、あとルームスプレーですね、があって、こういう時にこれをつけるとか、こういった香りがするというのをお話ししたいと思います。はい、では1つ目がじゃん、こちらルラボのサンタル33オートパルファム。これはもう6年ぐらいずっと使っていて、もうね、私の知ってる方は、ね、多分何回もご紹介したことがあるんですけど、これは一番つけてる香水で、そう、何個目だろうな、何個も買ってるんですけど、これは毎日つけるので玄関に置いてあるんですよ。そう、香水って結構習慣づけしないと忘れちゃったり面倒くさくなっちゃったりするので、私はいつもシュッて玄関でつけてから行く、出かけてます。これがつけるとつけないとで全然テンションが違うし、やっぱこれつけてると毎回褒められます。そう、男性も女性も好きな香りだと思う。私はうなじとお腹と足元に3プッシュしております。ではこちら、リプティックのオートトワレローのパピエ。これはまだね、全然使えてないんです。サンタが好きすぎてこの匂いが嫌いってわけじゃないんですけど、どうしてもね、あ、でもめっちゃやっぱいい匂い。これはどっちかというとサンタよりも男性っぽい匂いかな。スパイシーではない、でもスパイシー系が結構おしゃれな香りなので、これもね、ちょっと使おうかな。さすがに使ってなさすぎるね。なのでこれと、あとはこちら、こちらもガガンの香水。このね、見えるかな、誕生石が入ってるんですよ。8月の誕生石が見えます。つかかっちゃってる。これもすごいいい香りで、これは私が調合したんですよね。そう、調合さんがいて相談しながら、何種類だったかな、5種類ぐらいをね、調合して自分で作った香りなので、ちょっとこれもったいなくて、そう、使えない。お父さんがお家にね、来た時に香水欲しいのみたいなこと言っていて、これすごいいい香りって言っててこれをなんかあわよくばもらおうとしてたんですけど、ちょっとさすがにあげないって言って違う香水をあげました。これはでも確かに男性もだし、年齢層関係なく飽きない香りがいいなと思って作ったので、多分お父さんもね、気に入ってたんだと思う。でもあげません。と、こちらウェギュアのインナエウス。これは六本木の香水売ってる、ミッドタウンだっけな、どこだっけな、森ビル、その辺で売ってるんですけど、これもね、何種類もあって選んだんですけど、これは私が、なんだろうな、ちょっと結婚式とか普段とちょっと違う時につけたくなるような香り。はい、これもあんまり使えてないですね。はい、では次はルームスプレーにします。こちらバームのアロマティックルームスプレー1。これはバーム2本目なんですけど、このね、匂いがすごい好き。バームって嫌いな人いないですよね、香り系で。わかんないってぐらい癖がないというか、いい意味ですごいこれ癒されるんですよ。寝る前に顔に塗るタイプのやつもあって、それも使ってるんですけど、それもね、めっちゃいいし、これすごい落ち着く香り。ウッド系ですかね、これはよく使っております。でルームスプレーはあと2つあって、なんか場所によってリビングとか寝室とかで使い分けたりしてるんですけど、これはね、玄関に使ってます。暖炉のリザ、これはお試し用のちっちゃいやつなんですけど、そう、暖炉のね、私アイテム初めて、そう、持ってなくて、意外とパロサントとか、パロサントもあった、まあ、いいか、いっぱいありました。他にもパロサンタとサンタマリアのベンダはトイレに置いてます。みんな知ってるからいいか。これは混ざっちゃうかな。うん、これはなんかね、お花系ですね。すごいスッキリする感じの香り、いい香りです。爽やかですね。トイレとかあれも良さそう。で、あともう一個ルームスプレーがこちら、ホロのサマーセント、過去
とコラボしたやつ、ここっていうのかな、これが私めっちゃ好きなんです、この香り。ホロン の, あのお酒をね、ジンをよく飲んでるし、すごいフォロワーの方もそれで買いましたってコメントくださる方が多くて、ホロンのお酒もすごいいい香りなんですけど、それが初かな、ルームフレグランス今は売ってないかもしれないけど、コラボして作った香りなんですけど、これ超久しぶりにときめいた香りです。うん、めっちゃいい香り。うん、なんて言ったらいいの、なんかね、おしゃれあの、うん、難しい。今調べたらまだ売ってました、ルームフレグランスとお酒のセットが売ってて、おさじとのコラボなんだ。おさじが運営する家の香りを調合する専門店過去アセントとのコラボレーションらしいです。これめっちゃいい香りで、ベルガモット、私ベルガモットすごい好きなんですよね。エチバーも入ってる、そう、割と香りは強めの香りです。ルームフレグランスだからワンプッシュで全然お部屋このぐらいだったら、まあ、2プッシュぐらいかな。朝とかがいいですね、朝のすっきり目覚められる感じの香り。ルームフレグランスはそんな感じかな。あとはじゃあお香からいこうか。お香忘れてたけどたくさんあった、すごいいっぱい。お香はやっぱりプレゼントとか、まあ、自分でも買ったりするんですけど、プレゼントでいただくことがすごい多いですね。まずはこちら、日々の、これはちっちゃいタイプでマッチンみたいになってるんですよ。可愛くないですか、見た目がすごい可愛い。これもね4個ぐらいもあって、1個は使い切ったけどまだね 3箱ぐらい残ってます。すごいマッチがあるのがすごい便利ですよね。ここにねシュッてやって置けるので、これはなんかプレゼントとかちっちゃいしね、しかも香りもいろんな種類があって、そうプレゼントに良さそう。とポテーケのお香、これはちっちゃいあの三角タイプのお香なんですよ。こんな感じになってる。でこの裏側にこれを乗せて使えるらしいです、こうやって。そうだからお香立てとかない時とかに使えていいですよね、ポテーケ。これあの落ち着く系の香りです。ポテーケもねすごいいろんな香りがあって、私はオクモス&アンバー、そうアンバーがね私は結構好きです。このインセンスコーンのタイプと、これもポテーケで普通の長いタイプ、そうこっちタイプもある、大きいみたいなタイプ。これがねでも私の家にあるお香立てがちょっとこの長さだとね立たないんですよ。だからちょっと折って使ったりしてます。これもプレゼントでいただいた。うん、いい香り、山とかに合いそう。キャンプとかに持ってったらめっちゃ良さそうな香りですね。ちょっとお香がたくさんあるので軽くご紹介しておきます。イソップのサランシのアロマティックインセンス、これもプレゼントでいただいたんですけど、イソップのねお香3種類ぐらいあって、私この匂いがね一番好きだったから嬉しかった。ザ、あのなんていうの、お香っていうかお線香っぽい香りのやつもあって、これはあの日常使いしやすそうな香りです。とこれは前も紹介したんですけど、あのコスメキッチン系のクリーンビューティー、これはねすごいお友達が来た時にこれをつけるとすごい喜ばれる香り。あ、なんかねおしゃれなアパレルショップとかで使ってそうな香りです。これめっちゃ万人受けしますね。私も大好きこの匂い。とこれじゃん。これね、私これも友達から、あじゃ。スリーオブライフインセンススティック、こちらです。これなんか見た目可愛いですよね。これは私があの幼稚園の時にすごいいろんなところに連れてってくれる幼稚園だったんですよ。そこのなんか懐かしい匂いがする、フラッシュバックしました。この香り嗅いですごい懐かしい、寝る前とかにいいですね。とこちら、これめっちゃ見た目可愛いお香なんですけど、あのね紅茶屋さんが出してるお香なんですよ。なんて読んだ、
セレスデザマリマリアージュフリー、ちょっとダメだ。こちらです。これはやっぱお紅茶屋さんが出してるだけあってね、お紅茶の香りがかすかにします。上品な香りですね。プレゼントとかに良さそう。これぐらいか。 あともう一個あった。じゃん、こちらは韓国旅行に行った時に購入したお香なんですけど、これも5種類ぐらいね、色があって、この黄色と紫が可愛くてこれにしました。これも後ろに置けるタイプですね。でこれ私が載せた時にインスタで、なんか他の香りもね買っとけばよかったって言ったら、あ、ネットで売ってますとか結構日本でも売ってますっていうコメントをいただいて、あ、そうなんだと思って。全然売ってるらしいです。ちょっといいこともや、この匂いも、うん、いい香り、香りっていうのか、いい香り、可愛いし、しかも値段も安いだ気がする。ここはこれぐらいかな。これはストーン系で、じゃん、ここにね、これを垂らすんですよ。で、これはオフィシーヌユニベルセルビリーのストーンですね。で、これはね、どっちだったかな、2種類ぐらいあって、私はアラバストルサクルの方です。これはなんか松と蜂蜜の香りだそうで、インセンスとシダーの香りも入ってるみたい。これも、数滴石に垂らすんですよ。これは圧倒的にインテリアとしてめちゃくちゃ可愛いですよね。そう、これはお気に入りの棚にいつも置いてあります。これが香りがなくなったら他のやつもね買えばねずっと使えるみたいです。で、キャンドル、これはちょっとどこで買ったの、家具屋さんで買ったんですけど何も書いてないね。で、ちょっと使って、まあ、キャンドルは間接照明とかそんな普段あんまりキャンドルを灯す生活はしてないんですけど、そののでちょっとしか入ってないけど、やっぱりつけると落ち着く。これはドルセのキャンドルですね。23時15分。ドルセのやつは時間でね種類が近くて、時間も意味があるんですよ。素敵なコンセプトがあって、ちょっと皆さん自分で調べてくださいすごいドルセのやつがどれもすごいいい香りです。失敗しない気がする、他の香りとかも。で、これはルラボのセドレのキャンドル、この結構大きくて、そう、これもルラボはねやっぱりなんか高級感があります。香りに安っぽくない感じ、他のやつも安っぽいわけじゃないんですけど、やっぱりね好き、この香り。ここにトミーって入ってますね。そう、ここで刻印できるんですよ。これもいいですよね。はい、ディプティックのベのちっちゃいキャンドル、ちっちゃい、これは洗面所とかに置いてある。あともう一個洗面所にも置いてあるし、かわいいミニサイズ、5個入りとかのやつだった気がします。と、これはこれもねインテリアショップで買ったんですよ。これ結構どこでも見るかも。これなんて読むんだろうな。これは蓋がついてるのでね安心ですよね。なんかちょっとね甘い系の匂いです。見た目もね可愛くていいですね。はい、ちょっと駆け足になってしまいました。で、最後がディフューザーです。ディフューザーは2個あって、こっちがアポテーケのディフューザー、モススワンプです。もうほぼない。そう、このねほぼないんですけど、あともうちょっとがなぜか減らないんですよ。この棒を変えたらいいのかな、なんでだろう、ついてるのに。で、これはほのかに香ってくれるタイプで、ディフューザーなんか苦手かなとか使い始めの方とかは良さそうで、こっちは割としっかり香りが強いタイプで、リンクのオリジナルメーカー、リンクオリジナルメーカーのディフューザーで、私はこれがめっちゃ好きなんですけど、この香りはね、これもプレゼントでいただいて、これは本当に開けた瞬間からお部屋全体を香ってくれるタイプなので、これでね調節するらしいですよ。知ってるか、なんか強い方は2本とかでもいいらしくて、私は割としっかり香りをつけたいので、そう、これは 大切に取っといて割と最近出しました。これめっちゃいい香り、ピンクもねおしゃれな香りがしますよね。ハンドクリームとか
香水とかも持ち運びのやつとかも持ってる。今ちょっと探さないとないので、後でまたご紹介します。はい、こんな感じです。私の香りアイテムをご紹介しました。いかがだったでしょうか。すごいたくさんあってね、駆け足になってしまいました。香りのアイテム大好きなので、他に何かおすすめがあったらぜひ教えてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。